はい、こんにちは。こんにちは。スカジャン研究家でテーラー東洋企画統括の松山さん、松山です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。またお越しいただきました。ありがとうございます。今回は2024年辰年はい龍地獄の続きを紹介させていただきます。前回もね、はい、龍を、はい、片面どっちも龍っていうのを、はい、でまたこれが2つ、ということですね。残りの2着を今日持ってきたんですよ。龍ってすごいですね。全然違いますね。はい、こちら見てください。どうですか、この趣のあるこの表情。これね、はい、龍の刺繍自体が、はい、もちろん僕こんなの見たことないものなんですけども、はい、当然これ、はい、ヴィンテージ、はい、そうなんです。からですよね、はい、こちらに飾ってあるのがこのヴィンテージなんです。あ、これなんですか。はい、これ年代はいつぐらいのものなんですか。こちら50年代初期ですね。1950年代初期、なのでもう70年前ですよね。そうですね、もうスカジャンがすごく盛り上がってる時代、ということなんですね。でこちらボディの方は70年間でもう退色してるんですけども、すごい、刺繍の色糸はこのまま退色してないと思うんですよ。で今回こちらはちょっとデッドストックの色を意識して、ボディの方はもう退色する前の色ですね。手元にあったのが古着の退色したものだったから想像して、デッドストックはこうだったはずというのがこれ。濃い色が残っているところがあるので、そこを調べると本当に濃い色ですね。ああ、そうだった。もうそこも全く合わせてきてるんですね。そうですね。ただ色糸は退色してなかったので、デッドストックのボディに退色してない色をのせたんですけど、それがまたぴったりもマッチしたんですよね。あんまり見たことのないこの龍の顔のグリーンですね、これ。そうなんですよ。すごく綺麗な、すごい微妙な色なんですけども、ちょうどこのネイビーにすごい合うんですよね。馴染みすぎず主張しすぎずっていう、すごい日本独特の、日本の元々の色ですね。でしかも、もちろんたてがみとかすごく細かく刺繍されてるんですけども、この色がすごくて、この淡いこのグリーンに、このやっぱり赤とかピンクっていうのがすごい強調されてるんですよね。赤もちょっとなんていうんですか、レンガ色っぽいような赤を使ってるって、あんまりスカジャンでは見ない色の組み合わせですね、これ。そうですね。ただ本当に先ほど申しましたけど、もともと退色したわけじゃなくて、この刺繍の色はずっと残った色ですね。同じ当時から同じ色だと思います、これは。すごいセンスがいいんですよ。とっても綺麗なね色ですね、本当に。ちなみに胸は和紙なんですけどね。胸が和紙、これもヴィンテージ準じてます。全く同じ刺繍です。あとですね、これ変わってるのが、普通パイピングって三つ編みなので、2:1の2色と1色っていう形であると思うんです。そうですね、2色で寄ってますね。これはもともと白1色のパイピングだったんですよね。ヴィンテージがそうなので順次でやらせてもらってるんですけど、全部紺のベースで、このパイピングも白一色で、そうなんです。すごくシンプルな色味というか、すごくなんていう僕の言葉を使うとクールな色味なんですけど、そうですね。なのでボディがネイビーでパイピングが白なので、リブもその同じ色ですよね。そうそう、統一感があって、でそこにこの淡いグリーンの龍ががっつりいるわけですよね。このコントラストはかっこいいですね。本当にもう僕はブルー好き、紺好きですから、基本的にはたまらんですね、この大人な感じも含めてね。いいですよね。これはいい、すごい。いや、細かい、でもね、毎回おなじみですけど、運針とかもね、なんかこの辺ぎゅうぎゅうに詰まってる感じで、すごい細かい刺繍だし、顔の毛並みといいますか、しっかり運針で表現されてるんですよね。龍の顔ドカンっていうのって、なんかすごくそれだけでも珍しいのに、ここまで変わった刺繍、個性的な刺繍っていうのは、そうですね。怖すぎず、優しすぎずってちょうどいいなんか縁起物の龍といいますか。もうね、今年辰年にはぴったりの、そうなんですよ。いいですよね。そしてもう一着、こちらの龍、これも新作で出るやつ。前回の動画の時に
そうなんです。ちらっとこれ着てました。そうですよね。ちょっと背中見せて、背中見せて、そうなんです。これですね。はいはいはい。こちらももちろん辰年にちなんで龍なんですよね。はいはい。もう龍地獄。はい。まっしぐらで。はい。でこちらも実はこちらがヴィンテージなんです。はい。はい。あ、ベースが違うんで。そうなんです。あれだ。ちょっとね、同じものだと分かりにくかったんですけど、刺繍は確かに一緒ですね。はい。こちらも1950年代初期のものなんですけども、はい。で、こちらヴィンテージの方はもうモノトーンで刺繍されてるんですけどね、ボディと、はい。ただこちらはもうブルーにこのオフホワイトの切り替えで、もう超定番的な色ですね。ド定番で、はいはい。ただ本当にそのなんて言うんでしょうね。この白い龍とこの袖の白とこう合わせてですね、あとリブもそうなんですけど、すごいこう統一感のあるスカジャンに仕上がったんですよ。そうか。ここの龍の刺繍の糸っていうのは真っ白ではないですもんね、これ。そうですそうです。どちらかというとちょっと袖の色に近い感じですか、これ。生成りと言いますか。そうなんですよね。ゴールドがかったようなね。ただこちらも本当にその一色にパッと見見えないですよね。こう鱗とかこのたてがみとか全部これやっぱり2色ぐらい23色使ってるように見えるんですけど、そうですね、確かに言われてみれば、反射したその光沢で色がこう濃淡が出るんですよ。ちょっと動かして、そうなんです。本当だ。全部同じ、ここまで同じ、一緒です一緒です。糸ですか？一緒です一緒です。違って見えますよね。違って見えるのはやっぱりそれはレイヨン紙のその光沢ですね。それで濃淡が出るのでより立体的になるんですよ。はい、なのでそのやっぱりカラフルなでいろいろと刺繍するものよりもこの一色の方が実は面白みがあったりするんですよね。でこの白に基調としたその龍に対して、もちろん目は黒なんですけども、そのベロの赤とかこの優しいピンクとかがすごいこうマッチしてません？アクセントになってますね、完全にね。すごい美しいんですよね。でこちらは胸はまたその白を基調とした刺繍ですね。龍と虎。これは左右違う贅沢仕様ですね。そうですそうです。あとこちらもそのベースのこのブルーがこの刺繍が入ってないところから浮き出てて、すごい立体的なんですよね。これも背中と同じ色の糸を使って、同じ色糸です。そうか。黒で普通は虎の島を表現するところを地の色生かしになってるわけですね。刺繍が抜かれてるわけですね。でもすごい牙だけ色が違う。そうなんです。こっちもだ。牙と爪だけ。そうなんです。いいですよねこれ。前回私着てましたけどねこれ。だからそうです。胸は皆さん見てると思うんですけどね。背中はこの柄だったんですよ。なんかうまいことリブが締めてくれてますね。この白っぽい感じの全体を。そうなんです。この生成りの糸のこのちょうど実は輪郭のところに黄色い色糸も使われてるんですよね。なのでこのリブも実は黄色い縁ちょっと入れてるんですよ。ここに本当だ、3色使いになってるわけですね。そうですそうです。いや龍ってもうそういろんな個性があって面白いですね、こうやって比べていくと。そうなんですよね。龍地獄だってことは分かってるんですけど、やっぱりスカジャンなんで裏面も気になるんですが、リバーシブルですからね。それぞれどんな。松本さんちょっと手伝っていただいていいですか？私も裏返しを私ちょっとぐるっとこうやっちゃうんですよね。いやいやもう僕も真似してますよ。実はこっち裏側虎なんですよ。ね、龍の裏が虎で、これも贅沢な組み合わせですね。そうなんですよ。みんな大好きなやつが両方に入ってるっていう。龍と虎のリバーシブル。特にですね、こちらの虎見ていただきたいんですけども、すごいこうバンブーといいますか、その竹林ですね、竹林の中にいる虎なんですけども、すごいこのすごいカラフルな色糸を使ってるんですよね。この葉っぱが赤かったりとか。こういう虎って、他にもなんとなく似たようなのを見たことある気がしてるんですね。この背景は、僕初めて見る気がします。そうですね。その竹の数も多いですし、クロスにねまっすぐ生えてなくて、この葉っぱのその数とかも周りを囲んでる感じですよね。ちょっと公表したような感じの笹も入ってっていうのがね。そうなんです。あとこれその虎の縞模様にも赤い色糸もちょっとこう足されてるんですよね。黒の縁のところに
これは同じような色を使ってるんですかね。同じ色です、同じ色です。真っ赤じゃなくて、これもちょっとなんていうんですかね、レンガがかったような赤を使ってるんで、ちょっとこう、トーンダウンした赤を使ってます。1950年代とかにこうあったスカジャンがこう70年間経ってっていう、こちらからデッドストックというよりは、少しこう経年変化したトーンダウンした色糸を使ってます、そういうイメージなんですね。そうなんです。なのであまりこうピカッとは光らないんですよ。これでカラフルでも、落ち着いた雰囲気が出るんですよね。でもこの黒いベースにね、カラフルな刺繍がドーンと出てくるっていうのは、これ反対側の紺に龍、あれもカラフルですごい良かったし、こっちも黒にこのね虎でカラフルでっていう置き方が、そうですね、すごくいいですね。でただこのボディが黒に、袖下シルバーじゃないですか、そこにこの赤いリブを持ってくることによって全体をこうビシッとこうトータルバランスが取れてるんですよ。当てていいですか？当てていいですか？僕もだいぶ勉強したんで、このリブはこの色から取ってるわけですね。そういうことですね。見てる人大体わかるかなもう。そうなんです。そこなんですよ。で胸ももちろん虎で。そっかそっか。着るとね黒に赤って確かに赤が結構なアクセントになるかもしれないですね。やっぱヴィンテージのスカジャン見ててやっぱ思うんですけど、こういうその配色、それがボディの色と全く関係ない色のリブを使うっていうのは結構あるんですよね。ほとんどそういうもので、だからそのリブに準じた色っていうのももちろんあるんですけども、こうやってやっぱりリブの色で遊んでるんですよね。そこがやっぱり素晴らしいなと思います。あえて外すみたいな。そして単色の龍の裏側がこれなわけですね。こちらですね。これまたすごい刺繍だな。こちらですね。一応風景柄、ランドスケープ柄になるんですけども、三大モチーフのワシットラ龍があるじゃないですか。あとジャパンマップ、日本地図ですね。あるんですけど、もう一つ風景柄、ランドスケープ柄っていうのがまたカテゴリーであるわけなんですよね。でこちらはそのランドスケープなんですよ。すごくないですか？もう米兵が喜んで日本の美しさをこう刺繍で表現されてるっていうのが素晴らしくないですか？いろんな要素入ってますねこれ。五重塔ですね、いわゆる。あと富士山があって、こう鳥居があるんですここに。ね、これ珍しいですね。小さい鳥居があって、でこちら松の木があって、こちら遠く見えるこれ桜ですね。これ桜も普通花が多いじゃないですか。これ木ですね。そうです。もう遠くのこう風景になってますから、しかもこれ船まで浮かんじゃってるんですよ。本当だ、帆掛け船がこう2艘ここに。そうなんですよね。だからもう本当に盛りだくさんですね。そうです。もう米兵がですね、その日本の美しさをこう持って帰りたいというですね、その心をこうついてこういう柄もあるんですよね。これ何色使ってるんでしょう。すごいいっぱい使ってますね。いや、そう思われますけど、そこまで多くは使ってないんですよね。そうですか。このベースの色がピンクっていうのもあるんですけども、多く見えますけど実はそこまでなんですよ。でもそれがそのトリックで素晴らしいと思うんですよね。そっか、鳥居とこの五重塔のは一緒だったり、確かに確かに。そうなんですよ。しかもこちら胸もあるんですけども、胸も風景なんですよ。胸は富士山に桜。ここでやっと花びらが出てくるわけですね。そういうことですね。向こうは木だったからな、桜。そうなんですよね。しかもこの色良くないですか？ピンクのボディにシルバーで、でこちらパイピング一応オフホワイト使ってるんですけど、でこのピンクのボディに先ほどもそうなんですけども、この黒いリブでビシッと締めてるんですよ。ピンクって色はこう持ってみると結構派手に見えますけど、着てみると意外としっくり落ち着く色ですよね、スカジャンで。そうなんですよ。しかも、さっきの話じゃないですけど、この五重塔のこの屋根の黒とこの黒いリブで合わせてるので、しっかりちゃんとトータルバランスも取れてるんですよ。黄色も拾って、これは両方同じ色のリブなんですね。同じ色なんです。それもそれで珍しいのかな。そうですね。そうですね。逆に珍しいですね。自分でもこれ着たいですもん。ね、この風景柄っていうのは確かにいいですね。いいんですよ。貝が背負ってるみたいで。そうなんです。すごいいいですよ。ちょっとね、今まであんまり選んでなかった柄だったんです、僕は。虎が多かったんで。っていうか、松山さん今着てらっしゃるのってそれ確か風景柄じゃなかったでしたっけ？実はですよね。実はここから風景柄デビューなんですよ。最高っすよ。めちゃめちゃかっこいいっすよ、やっぱり。龍もいて、風景で、ちょっとね、五重塔とか
ありだなと。ありっすよ、すごいかっこいいですよ。僕大好きですもん。そうなんです。私もこれなかなか取り行けてなかったんですけど、こればっかりやっと入手されて、そうなんです。ありがとうございます。しばらくこれにお世話になろうかと思ってたところでもう新作の話が出てきてすいません、なんかバンバン出しちゃって。いやいやいや、もうどんどん行きましょう、それはね。はい。やっぱり辰年、龍地獄、今ね前回今回と堪能させてもらって、これ今日着てるのもそうですね、前回紹介させていただいたね、新作の一着ですね。いろんな龍がいて、どれを選ぼうってこれ悩むとこですけれどね。そうですね。まあでも12年に1回の辰年ですからね、やっぱり龍地獄で辰年だからこそ、もう龍の柄を着る、これはもう決まりじゃないですかね。縁起物ですから。もちろんです。スカジャンは、縁起物として多分定着していかせましょう。そうですね。そうするしかありませんね。もう、行きましょう。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。